こちら洋服の工程っていっぱいあるんですけど、ここすべて全部揃ってるところです。ちょっと見ていきたいと思います。黒ラブ教授のプチサイエンスカフェ。こちらですね、さっき言ったいろんなステップがあるんですけども、はいはい。なるほど。これですね。これを作ってるみたいです。これをこれで、すごいですね。穴に作ってるんですね。昔ながらなんですね。昔ながらの。ありがとうございます。いい音でした。いい音でした。